日本テレビ系列の24時間テレビが今年も放送された。高齢者や障害者、さらには途上国の福祉の実情を視聴者に知らせるとともに、広く募金を募り、思いやりのあふれた世の中を作るために活用するという目的のもとスタートした。もう40年以上も続いている長寿番組なのだが、近年多くの批判が上がっていることもまた事実。年々視聴率は下がり、募金額も目に見えて減っている。なぜ24時間テレビはここまで嫌われてしまったのか。今回は24時間テレビのヘイトがここまで高まってしまったわけを解説していく。毎年8月下旬の週末にかけて放送されているチャリティー番組24時間テレビ。1978年、日本テレビは開局25周年を記念し、テレビの持つメディアとしての特性を最大限に生かすことができるチャリティー番組を始めた。高齢者や障害者、また国内にとどまることなく途上国の福祉の実情を視聴者に知らせることを目的とし、思いやりのあふれた世の中を作るために活用との企画意図で始まった。福祉、環境、災害復興の3本柱を援助の対象に掲げており、共に同じ地球上に生きる人間として、さまざまな理由で苦しんでいる人々をこれからも支援していくとしている。主に一般から募られた障害者のボランティア出演者がパーソナリティのサポートを受け、困難を乗り越えて目標を達成するといった感動的なドラマが繰り広げられる。さらに番組放送中を通して視聴者に対して募金を募り、集まった募金は国内外の福祉、環境保護、災害復興に役立てるために寄付されている。褒められても嫌われることはなさそうに思うこのテレビ番組企画。しかし実際に視聴者に対して行われたアンケートでは驚くべき結果が出ている。健常者100人、障害者100人に行われた障害者の感動的な番組をどう思うかというアンケートに対し、健常者100人のうち半数を超える55人が嫌いと答え、障害者に至っては100人のうち90人が嫌いと答え、嫌悪感を示したのだ。演出によってこれでもかといった具合に作り上げられたわざとらしい感動シーンやシチュエーションは、近年感動ポルノと揶揄されているそれに当たるのではないかと言われている。さらには番組への出演交渉をする際の運営側の発言や態度も問題になっていた。ある女性は、私は子供の頃白血病でした。8歳の頃24時間テレビから撮影依頼が来たことがあります。その時は抗がん剤治療が終わって比較的元気な時だったのですが、体調悪くないの？無理してない。テレビが来るからって無理しなくていいんだよと、わざと辛くしてろみたいに言われて、怒った両親が取材を断ると、どうせ治らない病気の治療にお金がかかるんだから協力してくれてもいいだろと捨て台詞を言われました。この女性以外にも、障害を持った子供のいる家庭に突然電話がかかってきて番組出演の依頼をされ、断ると暴言や差別用語を叫ばれたという記事もあった。さらに番組プロデューサーが企画を作る際に、どっかに頑張っている障害者いないかななどと発言したりと、企画には障害者の出演が必要なのだろうが、そのやり方や姿勢はこれまでも疑問視されてきた。毎年の企画で障害を持つ人に何かに取り組んでもらう姿を放送することで感動させようとする。この作り物感に賛否両論が出てくるのは当然のことだろう。さらには撮影中、言うことを聞かない障害者の男の子を叩いたように見えるシーンがあり、批判が起きたこともあった。そんな中、今年も8月26日から27日にかけて24時間テレビが放送された。今回の平均世帯視聴率は 11.3% だったことが明らかになった。この記録は歴代35位タイの数字で、今回の瞬間最高はチャリティーマラソンに挑んだヒロミがゴールした直後で 24.8% だった。今年の24時間テレビは、明日のために今日つながろうをテーマに掲げ、人気グループなにわ男子がメインパーソナリティを務めた。まずは番組の視聴率に関してだが、今回はここ10年で最低の数字を叩き出している上に、
年々数字が落ちてきているようにも見える。さらに24時間テレビの募金額に至ってはここ10年で最高額の2019年の6億8421万2104円から毎年約1億円ずつ減り、今年の合計金額は2億2223万8290円となった。おそらく近年のテレビ離れなども影響しているのかもしれないが、これまでその番組企画において様々な疑惑が持ち上がっている。視聴者に不信感を持たせてしまったことが一番大きな要因なのではないか。まず24時間テレビの目玉企画といえばマラソンである。毎回挑戦者が選出され番組放送中のゴールを目指す。この企画では多くのやらせ疑惑がこれまでに幾度となく浮上している。例えば2002年の第25回24時間テレビマラソンを走った西村智美、100キロのマラソンにチャレンジしなんとか時間内に走り切った。問題になったのはマラソンの途中、残り3時間の時点で30キロを残していた西村。1時間に10キロのペースで走らなければならない。しかしその1時間後に中継がつながるとなぜか残り10キロになっていた。つまり西村は1時間で20キロ走ったという計算に。これは女子のハーフマラソン世界記録を超えるペースに匹敵する。以降24時間テレビのマラソンは車で移動するなどのやらせ疑惑が懸念されるようになったのだ。1994年番組内でマラソンを走ったダチョウ倶楽部メンバー3人が放送時間内に100キロを完走。しかし放送後ビートたけしがダチョウ倶楽部が24時間テレビのマラソンで車を使って移動していたと暴露発言したことにより周囲は騒然。どうやらたけしは笑いのために冗談発言をしたつもりだったようだが、後日大きく新聞に取り上げられてしまった。そして赤井英和がマラソンで出演した際には身体能力の高さから予定よりもハイペースで走ってしまい、そのまま行けば7時にはゴールできる走りだった。ところが番組の演出上なんと9時にスタジオ到着になるようゆっくりと走らされたという。そして2012年リレー形式で 120km を完走した佐々木健介ファミリーにもゴール手前で問題が発生。アンカーの北斗晶が3歩ほど進むと残り表示が一気に 610m も縮んでしまった。これに視聴者から指摘が殺到したため番組内で映像の不手際を謝罪する一幕も見られた。中にはビートたけしの冗談発言のような例もあるが、もともとやらせ演出気質のあるテレビ番組、なんとも怪しい。このような嘘の内容を放送していることが視聴者が離れる一因になっていると考えられる。これに加え番組の出演者ギャラ問題もこれまで多く議論されてきた。24時間テレビに出演する芸能人のギャラは主にジャニーズが毎回務めるメインパーソナリティは1人1000万円、女優や女性タレントパーソナリティは500万円、マラソンランナーは1000万円、総合司会を務めるアナウンサーは500万円、その他出演者は10から100万円とされている。一方で、番組のメインといっても過言ではない障害者の一般出演者に対してはギャラは支払われていないという情報も。さらに、スタッフとして参加する一般人にもギャラは支払われていないと言われている。しかし世界的に見るとこれは本当におかしな話なのだ。なぜなら欧米のチャリティー番組はノーギャラが当たり前、世界のチャリティー番組では金儲けはタブーとされている。まさか出演料が出るとは思わなかったと言っていたのは24時間テレビメインパーソナリティを務めた西田ひかる。彼女は帰国子女のためチャリティー番組でギャラが発生することに素直にびっくりしていたという。これについてはあのお笑いビッグ3ビートたけしも以前から苦言を呈している。24時間テレビから出演依頼がしつこく来てたんだけど全部断ってやったよ。あんな偽善番組は大っ嫌いだ。誰が何と言おうと俺は絶対出ないから。よだれ垂らした芸能人どもがこの番組でめちゃくちゃ高いギャラ稼ぐくせに、これ以上貧乏人から金巻き上げんな。チャリティーって言うくらいならお前ら全員ノーギャラで出ろよこの野郎と24時間テレビを痛烈に批判している。ギャラが出るということはもはや茶番、
偽のチャリティー番組だと言い切っているのだ。さらに明石家さんままでもが24時間テレビへの出演はしないと決めているという。ビートたけしと同じくチャリティー番組にギャラが発生することに疑問を持っているようで、以前に出演依頼が来た際にギャラはいらないので募金に回してくれと頼んだら断られ、それ以来出ないことにしたという。所ジョージに関しても同じような理由で出演はしないと決めているということだ。これ以外にもタモリや笑福亭鶴瓶も出演は NG ということだ。ギャラをめぐってはこんなエピソードもある。 XJAPAN の YOSHIKI は今年の24時間テレビに出演。番組内では国際移住機関へ1000万円を寄付すると発表。その上で同番組への出演は無報酬であることを自身の SNS で明かしていた。26日の放送では YOSHIKI が日本列島ダーツの旅的全国1億人インタビューのコーナーに出演。ヘリコプターで地元立山を訪問し、母校である阿波高校にサプライズで訪れ、吹奏楽部員と共に紅を演奏した。さらに27日の放送ではウクライナから来日した8歳の少女アメリア・ワニソビチの歌声とともにピアノで「レッド・イット・ゴー」と「エンドレス・レイン」を国技館で生演奏。募金をした上に番組内容にもかなり貢献した YOSHIKI。 しかし本人がノーギャラを SNS で公言しているあたり、これは基本は出演者にはギャラが発生しているという証明なのだろう。欧米諸国ではチャリティーイベントでの金儲けはタブーとされているが、よく考えればやはり出演者にギャラが発生するのはおかしな話だ。言い方は悪いが、困難を抱える人たちを餌に私腹を肥やしていると同義なのだ。さらに極めつけは24時間テレビとジャニーズの深い関係だ。24時間テレビでは毎回のようにジャニーズアイドルがパーソナリティとして起用されてきた。今回のメインパーソナリティも今ジャニーズ一押しのアイドルグループなにわ男子。しかしやはりジャニー喜多川をめぐるあの事件が視聴率に影響を与えているのではないかと言われている。内部事情を知る編成関係者は、大手広告代理店が事前にリサーチしたアンケート結果がとんでもないことになってます。内々に一部の視聴者に対し行った調査結果では歴代最低番組視聴率を叩き出す可能性が示唆されたからです。全てジャニー喜多川氏の性加害報道が原因ですよ。すでにジャニーズに所属していたタレントや元タレントらの実に数百人以上がジャニー喜多川氏の被害に遭っていた事実が確認されつつある。今月4日には国連人権理事会のビジネスと人権作業部会の専門家2人が会見を開く事態にもなっています。そんな中、ジャニーズ事務所をかばい、ここまで事実認定が遅れた理由にテレビ局などの大手メディアによる忖度が指摘されている。テレビ局は共犯関係にあるということです。中でも最近の24時間テレビはジャニーズ所属のタレントと一緒に歩んできたと言っても過言ではない。そうなれば体裁が悪いのは言うまでもありません。つまりは24時間テレビの裏にジャニー喜多川氏による性加害が透けて見えてしまうということだ。極論を言ってしまえば、未だに正式謝罪をしていないジャニーズ事務所に所属するなにわ男子が司会を務める24時間テレビを視聴することは性加害を認めたことになるといった考えもあるわけです。当の日テレも性加害報道の当事者であるジャニーズ事務所のタレントを起用することに対しては沈黙したままです。チャリティー番組を歌いながら、障害者や性被害者などの困難な状況に置かれる人たちを餌にしているという構図が出来上がってしまっているのだ。視聴率低迷、募金も集まらなくなっている中、24時間テレビは構造改革していくのか、それともその40年近い歴史に幕を閉じるのか。今このエセチャリティ番組は岐路に立たされていると言える。